こんにちは、豊田製鋼所の川尾です。今日も肩こりについてお話ししたいと思います。肩こりの人で、原因が多いポイントの一つとして、ここの関節ありますかね。ここの関節が、ロックしてしまって、肩が凝っている人が多いんですけども、まあ、当然ここがロックすると当然こう肩を上げようとしても全然上がらないし、首の周りもどうしても悪くなってしまうんです。で、肩こりが発生するんですけども、意外とここがポイントとして、治療してるって人がやっぱり少なくて、まあうちはよくここを治療して肩こりよく解消されていってるんですけども、まあその、治療の仕方っていうのは詳しくは、こちらの方に、詳しく載ってますんで、説明のところをクリックして検索してみてください。以上です。